STU48 のもっと STU、 イエーイ。はい、始まりました。まず自己紹介させてください。 STU48 広島県出身の矢野穂乃香です。よろしくお願いします。はい、日記研究生の長崎県出身パセリこと尾崎セリカです。よろしくお願いします。イエーイ、パセリ。はい、ということで、前回はですね、イオンモール岡山にある晴れ町 TV のスタジオから久しぶりにお届けしたんですけれども、今回は新型コロナウイルスの感染の再度拡大し始めたということで、今回は広島からお届けしております、はい。公式ホームページの応募フォームに寄せられたリクエストに答えていくという番組なんですけど、バセルは今日初めて。はい、初めてです。どうですか？先輩とお仕事するのも初めてなんですけど。あ、そうだ、はい、そうだっけ、そうなんだ。だからめっちゃ緊張してます。え、私にも緊張するの？しますよ。え、そしてじゃあ、まあその緊張をほぐせるようなちょっと楽しい、ちょっと今回はしていきたいと思います。で、この番組はイオンモール岡山の公式ホームページ晴れ町 TV からウェブ配信されていて、あの世界配信、もうすぐどこでも見れるってやつなんで、はい、もっと緊張するか、それ言ったら変なことしないように。あ、よろしくお願いします。まあでも楽しんでやっていきましょう。はい、はい。まあ、仕事だったりプライベートの近況報告だったりとか、まあ、皆さんから寄せられた、もうめちゃくちゃ今回もリクエストが来てて、このリクエストに答えていくっていう番組なんですけど、はい、まあ、早速答えていきますか。本当にめっちゃ来てて、なんか気になるリクエストとかある？なんかもう好きに選んでいいですよ。皆さんありがとうございます。ありがとうございますね。早速答えていきましょう。じゃあ私、今月16日誕生日だったので、いいね、16番です。じゃあ今一番ハマっていることは？お、いいね。16番、今一番ハマっていること、ね、けいこさん、うん、けいこさん、ありがとうございます。じゃあちょっと書きますね。じゃあしゃべってしゃべります。私は最近はささみを食べることにハマっています。え、それで肉を、はい。え、生ってどうやって？冷凍して保存して、お腹空いたらチンして。え、マジ？そういうこと。私も、はい、お肉めっちゃ好きで、なんか家でこの前焼いたんですよ。そうそうそう。何のお肉ですか？え、分からん。それが分からんくて、もうお肉が食べたすぎてめっちゃ焼きました。あんま料理しないんですけど、お肉が食べたいと思って。なんでささみが好きなの？そういう中でもなんか痩せるって聞くからいいかなと思って。確かに油少ないかな、タンパク質って感じ。へー。矢野さんは何かハマってますか？ハマってること、でもお肉食べること。お肉食べるのハマってますよ。料理しないんですけど、お肉、まあ、焼いたら当たり前に美味しいから美味しいなって感じ。でちょ、ささみはね、多分食べたことないな、まだ家でちゃんと。じゃあお裾分けしましょうか。え、お願いします。え、料理できる？できます。ほんまに？じゃあ美味しいささみを待ってます。はい、わかりました。最近ハマってること、ちょっとお肉の話になっちゃったけど、じゃあ続いて、はい、あ、お願いします。どうしようかな。え、めっちゃ来てる。今ハマってること言ったもんね。あ、じゃあ19番、はい、誰かに言われて嬉しかった一言は、愛さんからいただいたリクエストです。19番、誰かに言われて嬉しかった一言。あの、これはあるんですけど、私。何ですか？いいですか？はい、あの、パセリちゃんに、なんかこの前私を街でイベントとかのポスターで私を見つけたらしくて、はい、それをなんかツーショット撮ってくれて、私とそのポスターとパセリちゃん、その写真を見せてくれて、矢野さん見てください、一緒に撮りましたって言ってくれたことが嬉しかったことです。え、嬉しかったですか？でも矢野さんすぐどっか行っちゃった。いや、どっか行って違うって。違う、どっか行ったからなんか、あ、調子乗っちゃったなって。いやいやいや、全然。え、嬉しかったん、あれ。結構もうここで言っちゃうぐらい嬉しかった。え、仲良くなりたいなと思って結構話しかけるじゃないですか。え、話しかけてくれる。でもなんか多分お互い人見知りだから、あ、意外と人見知りだから気まずい空気流れて、全く気まずくはないけど嬉しい。でも年齢があの後輩だけど年上です、ね、そう、パセリちゃんの方が年上なんですよ。
だからそれしっかりしてるっていうか上から目線になるけど、それしっかりしてるし、なんか尊敬する部分もあって、なんか年もね、なんか近いから仲良くなりたいなって思ってたんで、ここで言いました。じゃあまた話しかけます、うん、じゃあ逃げるかもしれんけど、また誰かに言われて嬉しかった一言ありますか？はい、誕生日に、うん、私オキさん好きじゃないですか、うん、オキゆかちゃんね、はい、オキさんからボイスメッセージでおめでとうって来たのと、うん、でオキさん経由で矢野さんからもおめでとうってなんか画像に、うん、なんかパセリちゃんおめでとうみたいな、そう3秒ぐらいで書いてあるやつ来たのが、え、届いた、はい、え、嬉しい。そうなんや、オキちゃんがあのパセリちゃんと仲良しっていうの知ってたから、私オキちゃんとも結構仲いいんですよ、はい、そうだからあのオキちゃんに頼んで、あ、パセリちゃん誕生日だよねって言っておめでとうって送ったんや。でもオキちゃんのことだけちゃんと本人届くかなと思ったけど届いたんですね。でもお礼で、あれ私は、あ、そうね、はい、ツーショットね、はい、でそれが嬉しかったっていう、なんかった、ね、相思相愛な感じで、相思相愛かな。まあこれからもっとじゃあ話しかけてください、はい、あんまりなんか後輩と喋るの緊張するんや。え、でもゆりにやっぱめっちゃ喋ってません？あ、みなみゆりなちゃん、確かになんかあの子は面白いと思ってめっちゃ喋ってる。だから私もグイグイ行かなきゃかなと思って、うん、ちょっとじゃあ話しましょう、はい、お願いしますはい、じゃあ次、はい、いいを選んで、好きなの、結構いいテンポいっぱい話した。じゃあ21番、21番、地元のおすすめのお菓子を教えてください。Kさんからです。地元のおすすめのお菓子。お菓子？お菓子。私は、よりよりっていうめっちゃ歯が折れそうなぐらい硬いお菓子があるんですよ。え？何？それが給食とかにもして、美味しいので食べてほしいです、ぜひ。え、それどういったお菓子？どういう種類のお菓子？うん、中国菓子みたいな味で、ねじったって思った。ぐるぐるにねじってあって、もう歯が折れるんじゃないかってぐらい硬い。おせんべい？クッキー。あ、へえー、それは美味しいの？美味しいです。長崎？はい。え、食べたい。私長崎多分行ったことないよ。なくて、帰省したら買ってきて。え、買ってきて。お土産で。じゃあ、こちら。はい。え、甘い？甘い。甘いんだ。そうなんだね。じゃあ、ちょっと楽しみに。はい、なんだっけ、なんだ。よりより、よりより、じゃあみんなもぜひ見つけたら食べてみてください、ね。まあ、私は広島なんですけど、あの千字柄肉っていう、なんかホルモン、ホルモンじゃない、あれ、 なんかを千字肉、ホルモンですよね、ホルモンをなんか焼いたやつみたいな、お菓子があるんですけど、あれめっちゃ小腹が空いた時とかに食べて、でもそれも硬いんよ歯は折れそうにはならんかも、そのよりよりがどんぐらい硬いか分からんけど、それも硬いお菓子、じゃあ食べてみます。そう、結構味濃くてなんかいろんなものに合う感じなんで食べてみてください。もうズワンみたいな感じなんですけど、おすすめです。はい、地元のおすすめのお菓子でした、はい、ぜひ食べてみてください。よりよりね、初めて聞いた。まさきか。そうですよ、カステラって感じ、カステラってくるかなと思ったけど、はい、食べてほしいのいっぱいあります。え、食べたい。カコシロールってやつとかも。え、何それ、ハトの？違う、なんかかまぼこを食パンで包んで揚げたみたいな。食べてほしいです。かまぼこを食パンで包んだ、想像できない。美味しいです。美味しい、はい、食べてみたいです。え、なんでこの質問を選んだのって感じ。自分のなんかお腹空いてたから。あ、なるほどね、食べたいなじゃあ私を次選びますね。はい、あ、ごめん、じゃあ、はい、え、どうしよう、あ、はい、40番、はい、好きな動物は何ですか？ゆで卵さんからいただきました。なんで笑ったん、この質問なんで。え、この情報いるかな。え、いるよ、多分ね、結構意外と知りたい情報かも。山さんは何が好きですか？好きな動物はチーター。チーターです。なんか足速いじゃん、速いし、あと色がなんか黄色いからいいなと思って。私は犬ですね。あ、私もう犬じゃん犬、あ、そっか、犬好き。
犬いいよね。犬が一番身近な動物って確かに。犬派猫派だったら犬。私も犬。犬派の人とやっぱ仲良くなれるわ。やった、うん、なんで犬が好きなの？え、可愛いから。確かに可愛い。犬飼っとったりする？しないでね。いいね。確かに聞いたことないかも。犬可愛いよね。思った。じゃあ、意外とすぐ終わった。この話終わったけど、じゃあいいよ選んで。はい。じゃあなんだろうな。いっぱいあるね。選び方で。面白いのもある。難しい。難しい。じゃあ33番。お、やってみたいお仕事はありますか？やってみたいお仕事。ケヤキノコさんから。ケヤキノコさん、はい、書きます。私は先輩となんかお仕事する機会が本当になくて、まだ、うん、矢野さんとは2回目なんですよ私。あ、ちょうど1年前に、うん、多分覚えてないと思うんですけど、テレビの収録。あ、覚えてるよ。みんなが言ったそうだよね。覚えてるよ。全然覚えてる。え、だからそれぶりでホットケーキうまくやってる。え、ね、違った。違うよね。モノボケみたいな。あ、モノボケか。ああ、一番最初のやつか。一番最初。5人ぐらいそうですのメンバーと自己紹介みたいな。と私1期生では私1人でやった MC で。あ、覚えてる。なんかその時になんかニックネームがパセリっていうので、めっちゃ聞かれました。衝撃で、え、ニックネームがパセリなのと思って、一番に覚えたもん。ニックネームを一番最初に覚えた2期生の中で。だから私一番最初に矢野さんが仲良くなる後輩になりたいなと思ったら、いつの間にかゆりにあと仲良くなったから。え、あ、出遅れた。え、本当に思ってたの？はい、嬉しい。はい、やってみたいお仕事は不便ですね。え、私はでもスポーツ結構好きなんですよ。運動神経良くて、それでスポーツをなんかしてみたい。なんかいろいろ。え、私もしたいです。だってマイカーってスポーツ選手ですよね。そうこの2人はそうマイカーっていうユニットに入ってるんですけど、 MC とスポーツに特化してユニットなんですけど、本当にスポーツ好きだから、ちょっとマイカーとかピンマイカーでもやりたいなって思います。なんかバレーボールとかやってて、部活でやってそう。やってそう。だからバレーボールとかみんなでやりたい。いや、私バスケしたいです。あ、バスケも好き。ふーちゃんが多分バスケ。私もバスケ。あ、そうなんだ。あ、確かになんかバスケっぽいかな。でも適当に。バスケっぽい。いや、テニスっぽいわ。テニスっぽいですか？テニス部の女子って感じ。テニ部みたいな。ちょっと適当。いや、適当じゃないよって感じ。なんで、スポーツやりたいね、はい、確かに。そっか、マイカスポーツユニットだもんね。そうですよ。なんか MC ユニットみたいな、うんうんうん、え、確かに MC ユニットみたいになってるけど、演劇ユニットみたいな、ね、でもスポーツは確かにやりたい、みんなで思います。まだ答えれますか？答えれるか。いいよ。では、まあ、家の中で一番好きなスペースは。いっちゃんさんから。そうか、すみちゃん。あ、いいよ、うん、家の中で一番好きなスペース、ね、私はベッドの上ですね。おー、え、でも一緒かも。ずっといます。一緒。あの、最近なんか布団を変えたんですよ、うん、なんか冬じゃんか。今冬よね。はい、冬だから、それでなんかめっちゃあったかい、よりあったかい布団にして。じゃあ出れないですね、朝。え、そうなんですよ。好きなスペースだから好きです、そこが。さっきから答えが合っちゃうから話が膨らまない。でもなんかやっぱ家の中がさ、やっぱ家が一番落ち着くよね。うん、で、はい、いっちゃん、逆にみんなの知りたいってね、知れんけど。逆にどこなキッチンとかなんかな、廊下とか、寒そう。ね、角の隅とかなんか分からんけど、家の中で一番好きなスペース、布団でした。ね、
ベッドです。はい終わったじゃん結構いろんなリクエストに答えれたかなと思うので、はい、まあ、まだまだねリクエストも募集していますので、皆さんぜひぜひ公式ホームページの応募フォームからリクエストよろしくお願いします。します。はい、もうそろそろ終わるんですけども、 ST48 からちょっとお知らせがあります。 ST48 モバイルにてスペシャル待ち受けくじがスタートしました。皆さんぜひくじを引いてみてください。詳しくはホームページをご覧ください、はい、ということで次回はねどんなメンバーが来るのか当日までわからないということなんですけども、はい、どうでしたか今日。もっと仲良くなれるかなと思ったら、なんかちょっとかわされた感がかわしてない。何なんだろうね、なんか結構思ってるよ、仲いいと思ってたんだけどね、思ってるよ。まあでもこのもっと ST をきっかけに、はい、どんどんじゃあ仲を深めていきましょう。はい、はい、ということで、放送は毎週土曜日の夜8時から、再放送は日曜日から木曜日まで毎日夜8時から放送しております。はい、それではエンディングで思い出せる恋をしようを聞きながらお別れです。皆さん今日はありがとうございました。ありがとうございました。